こんにちは。心理カウンセラーの高村です。今回のテーマは、感情的決めつけは自分の可能性を狭めるです。感情的決めつけっていうのは、実際の状況とか理屈ではなく、自分の感覚、感情というもので判断するっていうタイプの思考パターンです。例えば、なんとなくやる気がしない、っていう時にはこれをやっても仕方がない、どうにもならないというふうに思ってしまったり、逆にとても気分が乗ってやれると思ったら、実際はそんなに簡単にいかないことでもあまりにも楽観的になってしまったりっていうふうに気分に左右されるわけです。で、これはある程度は人間である以上避けられないんですけれども、著しい場合には非常に不便をもたらします。もう気分次第っていうことですね。気分が上がる時もあれば下がる時もある。楽観的な時もあれば悲観的な時もある。それが実際とは異なるものですから、ちぐはぐですね。そして噛み合わないっていうことで、結果としてうまくいかない。自分自身は本来の可能性は実際の周りの状況、自分の状態、能力というものを冷静に判断して取り組むならば、可能性のあることに関しては成果がある、可能性が広がってくるということにつながりますけれども、最初からこれはダメだろう、うまくいかないだろう、なんかやる気がしない、なんかめんどくさいっていうふうになってしまったら、これはもう何もしないことになりますから、行動が伴わないことには当然結果、変化ということは周りにもたらせませんので、結果自分の可能性に対して閉じてしまう、損してしまうということになるわけです。ですから自分自身の気分、気持ちっていうものが、もちろんそれをまず理解して受け入れるっていうことはあってもいいんですけれども、ただただそれに引きずられて自分の考え方や行動というものを気分に合わせてしまうということは、結果的に自分自身に対してマイナスになることが多いですから、少しずつ見直していけるように客観的になっていかれることをお勧めいたします。ご参考になれば幸いです。最後までお聞きいただきましてありがとうございました。